こんばんは、もふもふ不動産もふくです。今日はですね、アパートを買ったけど、なんでですね、融資を使って、買ったのか、そういうことについて解説していきたいと思います。今までですね、昨日と一昨日アパート買いましたっていうのをこういう風に考えてますよって解説したんですが、まだですね、いろいろ反響ありました。ありがとうございます。で、ちょっと面白いコメントがあって、良いことしか言わない内容だと業者の成立を鵜呑みにしてるだけだとかですね、これを見てそのまま買ってしまったらどうするんだとか言ってる人いるんですけども、それはですね、自分で調べていただいた方がいいかなと思ってて、アパート僕が買ったのはこうやって考えて買ってますよっていうだけの話なので、これ見て真似するっていうのはもちろん真似した人の自己責任になるんで気をつけてください。で、例えばフェラーリ買ったとして、僕はフェラーリ好きで乗っててね、それでフェラーリはいいんですよって言ってたら、いやと、ちょっと待てと、フェラーリのリスクについて解説しないと、間違えてフェラーリ買った人はどうするんだと、この修繕費が高いとか保険が高いとかですね、そういうようなイメージのことを言ってるんですよね。なので僕はこう考えて買ってますよってだけなので、もちろんですね、これ、もうほんの一部の人なんですけども、自己責任でやってください。はい。で、あとこれはですね、最もなんですか、満室想定で収益計算してるんで、1.5 部屋空いたらプラマイゼロだとかって言ってたんで、それはその通りで、これもですね、解説します。あと、なんで銀行から融資受けるんですかとかですね、質問いただいて、これもですね、具体的に説明していきます。で、今回、収益は、前回説明したんですけども、仮に1000万だとして、家賃がですね、1部屋4万で、5部屋で20万円で、利回り 24% で、1100万円で融資を10年で 1.5% 出しましたよっていうのが前回までで、収益計算すると、キャッシュフロー 5.7 万ですよっていうふうに、満室ですね。で、1部屋4万なので、1部屋空くと 1.7 万になって、2部屋空くとマイナスになって、1.5 部屋ですね、空くと、トントンがギリギリマイナスぐらいになりますと。1.5 部屋空くってことは、70% 空室ってことなので、70% 空室はかなり厳しい見積もりにはなりますね。で、あとこれを実は返済比率っていう数字見ていただくと、この家賃に対して借り入れ返済どれぐらいありますかってこの比を見るんですけども、これ50% 以下なんですよね。で、返済比率 50% 以下っていうと、全然合格ラインではあるんですね。これが 60% とか 70% とかなっていくとかなり厳しいんですけども、一般的には 50% 以下であれば、いいかなっていう、普通ぐらいのレベルですね。で、あとこの10年で返済してるっていうのはかなりこれ異常で、普通は10年とかやらないですね。20年とか30年とかで融資引くんですが、僕は全然10年でいいので、キャッシュフロー出なくてもいいんで10年で引いてますと。よくあるパターンとしては、例えば30年とか伸ばしてみましたっていうと、これ、返済を先送りしてるので、返済がですね、今まで 9.8 万円から、3.8 万円に下がるんで、キャッシュフローはですね、一気に倍ぐらいになりますと。で、さらに、これだとですね、30年で 1.5% ってあんまりこれ現実的ではないので、例えば、ノンバンクとかであれば、30年 3.9% とかだったら、比較的可能性はですね、ちょっと今どうだかわからないですけど、多分これぐらいな可能性としてあって、そうすると返済が 5.1 万円まで伸びて、それで、キャッシュフロー10万円ぐらい出て、返済比率は 25% って異常に低いぐらいになるんで、今回僕が計算したのは、キャッシュフロー、その返済を10年とかで計算してるから、そうなるだけで、多分いろいろ物件見てもらえればわかるんですけども、返済10年で返済比率 25% 出るような物件って、ほぼないと思ってもらっていいんですね。それで、僕はこの買い方してるんですけど、もちろん初心者はお勧めしないですし、お金ない人はやらない方がいいのかなって気はするんですが、それは戦略で、それぞれ考えてやることかなと思ってます。ということで、今回かなりその70% で空室が 70% なりは、マイナスになりますよっていうのを、返済比率 50% ぐらいで、空室率 70% ぐらいであれば、大体それぐらいになりますね。どんな物件でも別に。で、10年で返済比率 50% っていうのはまずないレベルの物件なので、これ別にリスクがどうこうとかって話では、ないかなと思ってます。で、もう一個、あと、なんで融資使うのってあって、これ結構重要なんですよね。で、僕も最初失敗してるんで、融資使わずに結構現金入れて買って、その後結構苦戦したっていうのもあったりとかするので、これはですね、知っといてほしいですね。で、融資を使った方がメリットあるから、その一言に尽きると、デメリットは、金利ぐらいですね。で、まず一つ目、なんでかっていうと、現金の回復に時間かかるっていうのがありますと。これイメージ、していただくとですね、仮に1200万円持ってたとしますと。で、今回1100万円ですね、融資使わずに使っちゃったら、100万円残りますよと。
で、無借金ですって、借金怖いからって言って、そう買った人がいるとしましょうと。そうなった時に、月20万円の収入で、さっきの、返済計算から、返済なくすとですね、大体支出が 4.5 万ぐらいなので、ざっくりで言うと、満室ベースで 15.5 万円のキャッシュフローになりますと。で、これ、税引き倍なので、実際税金かかる場合は、ここからさらに削られるんですが、仮にこの額だとして 15.5 万円だとして、年間186万円貯まりますと。ってことは、その1100万円使ったんですけども、この186万円をですね、何年積み立てればこの1100万円になるかっていうと、最高ベストでも、税金考えなくても6年かかるんですよね。フル、ずっと満室だとしたとしても。ってことは、1棟買って、また次のこういうアパート出た時に買える前6年かかるんですよ。っていうことは、3棟買うのに18年か、12年かかるってことなんですよね。そうなるとですね、結構人生って短いもので、そこまで待てないし、キャッシュをですね、次またずっとこれ持ってなきゃいけないし、お金貯まるまで買えないっていう風になるので、そのお金貯まるまですごい時間かかってしまいますと、それが1点で、その時間のロスってものすごい大きいので、これは、一番の、デメリットでもあるかなと思ってます。現金の回復は、キャッシュ貯めるのって結構かなり大変なので、皆さんもね、貯金なかなかたまんないなと思う方いらっしゃると思うんですけども、不動産投資でも一緒ですね。で、あともう一個、これも重要なんですが、何かあった時に困るっていうのがあって、同じように1100万円があって、それをですね、1200万円で1100万円使うと100万円残りますと。もし、この時何かあったら、例えば事故とかにあって、入院しなきゃいけなくなったとかですね、病気になってしまって、例えばちょっと手術しなきゃいけないとか、そうなった時にお金がですね、すごい200万とかですね、例えば車が、保険入ってなくて壊れて、買い替えなきゃいけないとかですね、そうなってくると、お金が必要だったら100万円しかないってなると、結構人生って不安だと思うんですよね。それで何かあった時のために、お金は取っといた方が安心ですし、物件とかに、例えば外壁塗装が必要になって150万必要になったとかですね、そういう風になったりとかしても、100万だとちょっと対応しきれないっていうのがあるので、やっぱ現金は持っておいた方が安全っていうのがあります。なので、借金抱えるってことにすごいマイナスなイメージ、僕も昔はそうだったんですけども、借金持つことにマイナスなイメージある方の方がやっぱ多いとは思うんですけども、でもよく考えると、借金0円で現金100万円っていう人より、借金1100万円で現金1200万円持ってた方が安心なんですよね。なんでかっていうと、こっちは全然持ってるだけで毎年10年で借りてれば減っていって、で、こっちで、現金持っておければ、何かあった時こっちから使うってことができるので、で、いざですね、100万円しかないんで、お金に苦しいです。お金貸してくださいって銀行行っても絶対貸してくれないんで、危ないっていうか潰れる可能性があるので、お金ない時には貸してくれないので、やっぱお金があって余裕がある時にやっぱ買ってですね、で、現金を確保しておきながらこのキャッシュを積み上げていくっていうのが、不動産投資の、基礎になります。で、あともう一個、キャッシュイズキングって聞いたことある方いらっしゃるかもしれないんですけども、投資をやる上でですね、その現金は王様だっていう、格言になってて、やっぱ投資をやる上では特にですね、現金が、強いですと。特に不動産投資に関しては現金があると、今回も僕現金持ってたんで全然現金で買えますよって言って、抑えることができたりとか、融資つかないような物件、去年も土地ですね、名古屋の土地をですね現金で抑えて普通に、一括で現金で買ったりとかしてるので、そういう現金を持ってるからこそそういう安い物件をですねすぐに土地とかを現金で抑えれるとか、そういうメリットもあるので現金は絶対持っておいた方がいいですと。なので、持ってれば持ってるだけやっぱ強いですし、それで買えるってことなので物件の情報も集まってきやすくなりますと。特に不動産投資はやっぱ現金が重要なので、一般的には低金利であれば借りられるだけ借りておいた方が不動産投資拡大にはすごい有効です。またこれもですね、自己責任で、モクさんが言うとまた借りられて借金まみれになる人が出てくるとか、そんな知らんのでですね、よく考えてください。僕がおすすめるわけではなくて、不動産投資の一般論としてはですね、投資家はみんなやっぱ現金を確保しておくっていうのが、スタンダードですね。むしろ現金使って拡大していくっていう、融資使わずに拡大するとやっぱ時間はかかるし、物件も買える物件も限られてくるので、使えるものは使っておくと。で、低金利ならですね、駿河とか 4.5% とかで買い進めるのは、利回りさえあれば別にいいですけども、本当金利が高いやつで、元利均等っていう返済方法だとなかなか借金が減っていかないんで、そこはですね、本当に注意が必要だと思います。
ってことで、今回融資いろいろ説明したんですけども、10年間の融資って、当たり前のように僕説明したんですけども、10年で融資受けてる人はかなりレアですね。本当再生系とか氷回りをやってる人の一部の人しか、10年融資はそんなに多くはないですね。スタンドでサラリーマンとかだとほとんどいないんじゃないですかね。で、返済比率10年で 50% っていうのは、かなり、ありえないぐらいで、普通10年とかでやると返済比率 100% とかですね。だって利回り 8% とかのやつ返済比率10年とかだと返済比率120% とか 130% ぐらいいっちゃうんで、そこがですねちょっと今回はこれなので、返済比率10年融資でも、空室70% まで耐えれるっていうのは逆にいい結果なのかなっていうか、利回りが 24% とか高いからこそ成り立つような感じになってるんで、これは真似しないでくださいと。で、返済期間を10年、20年とか30年とかにすれば、キャッシュフロー出るよと。一時期ですね、しず銀さんとかトラストとかで、築30年に30年の融資引っ張ったりとかする人がですね、結構いっぱいいたんですけども、しかも金利 4% とかですね、ぐらいでやってたりとかするのもあるんですけども、それはそれでですね、結構後々辛い思いする可能性もあるので、そっちの方がより注意かなと思ってます。で、リスクに注意ですね。良い子は真似しないでねってことで、自己責任でお願いします。不動産投資でも、事業なので、これ見てね、モフさんみたいにやろうと思って、買うっていうのは別にいい場合もあるし悪い場合ももちろんあるので、そこはですねしっかり経営者として、ビジネスを一つ始めるんであればしっかり勉強しつつですね、リスクを全部洗い出してやっていく。それ YouTube で全て解説することは無理なんで、それは当たり前のことだと思うんですけども、たまにそう勘違いしたやつが出てくるんでちょっと注意が必要なんですけど、そういうコメントするわけわかんないやつがいるんでですね、ちょっとあえて言いたいと思います。で、本当一般的にはリスクは、融資使った方がメリットの方が大きいっていうんで、金利払うこと以外はメリットの方がでかいので、現金はなるべく持っておいた方がいいですと。これも、住宅ローンとか組むときに関しても、住宅ローンを、頭金入れるか全額住宅ローン使った方が、手元にお金を残しておけるっていうのがあるんで、低金利、特に住宅ローン 0.56% とかで借りられるんで、そっちの方が僕はおすすめですね。それは個人の自由なので。で、もしですね、再生系とかって昔、270万でアパートを買った人がいて、そのボロボロのやつですね、ビフォアとアフターをですね、紹介してるんで、詳細欄貼っとくんでよかったら見てみてください。あとそのアフターのやつでエンタメっぽいヘビ巻いたりとかしてるのもありますと。あと今回キャッシュオーバーローンとかで融資受けるのは危険なのかとかですね、あと再生リストで不動産投資やつ解説してるんで、よりですね詳しく勉強したい人は、見てみてください。はい、最後までご視聴ありがとうございました。もし面白かったらですね、高評価いただければ嬉しいです。で、あと役立ったらシェアしていただければ嬉しいです。あともう今後もですね、不動産投資とか株式投資、お金を稼ぐ方法について解説していくんで、もし面白かったらチャンネル登録していただければ、引き続き役立つ情報を発信していきます。あと LINE アットですね、不動産投資のチェックリストをプレゼントしているんで、よかったら見てみてください。それではどうもありがとうございました。